ギボ先生2。ギボ先生ご覧の皆さん、はい、さあ、ギボレール企画の、決めのレポート、今週は市立病院前駅、那覇市ですね、那覇市の市立病院前の駅なので市立病院前駅、ここの駅名のレポートをします。まあ、この辺からはもうこれね、この通り見えますか、これは、環状2号線といって、まあ、環状2号線といって、330とか58号線と、かかってるんですけど、330とか58号線沿いから首里城に登っていく通りですね。非常に私もよく利用します。この環状2号線もね、走っておりますんで、モノレール、首里城あちらですね。首里城ちょっと見えないんですけど、まあもう少したら見えますんでね、次の義母駅とか首里駅に行ったら見えるかもしれないね。とりあえず行ってきます。他の駅よりはなんかちょっとこじんまりした感じですね。さあ、壁画は獅子舞ですね。獅子舞もね、沖縄の伝統的な芸能、これね、僕も舞台公演でやってますけども、やっぱ獅子舞がね出てくると子供たちわーってびっくりしたり、まあ、低学年の子たちは泣き出す子もいるぐらいですね、迫力があります。これもね、沖縄の芸能、有名な芸能の一つですから、獅子舞見てみてください。獅子舞、交渉ないと思ったでしょ、そんなことない。気持ちいいね、まっすぐ伸びたら好きなんですけどね。ここ環状線沿いを走っております。で、ここはね、首里の末吉というところで、まあ、末吉公園という公園なんかもあります。非常にこうのどかでね、落ち着きのある場所ですね。乗ります。市立病院駅行きましたね。聞きましたか。さあ、初めての宮古島の曲ですね、これね。知ってますか。ハリミズ、ピャルミズのクイチャーと言ったりしますがね、現地では、ハリミズのクイチャーとも言いますけど、宮古島の、まあ、その踊り曲ですね。ハリミズヌフナツクよ。私昔宮古出身 の砂川美香さんという方とこういうやってたんで、このクイチャーを毎回踊らされておりました。されてって怒られますけど、宮古の代表的な、ね、歌クイチャーが市立病院前駅では流れておりました。いやー、いいですね、このチョイスも、うん。さあ、来週はお待たせしました義母駅でございます。楽しみにしておいてください。また来週。